こんにちは。日本から来たスピリチュアルティーチャーの穴口恵子です。私はこの日本で30年ほどこの瞑想を通して目覚め、そして聖地リトリートをしたり、そしてレムリアからの魔法学校を伝承されて皆さんにお伝えしていますが、このアルカナの施設を知ったのは1年前です。で、アヤワスカのセレモニーは28年前から知っていて、ペルーのスピリチュアルリトリートで来ていたんですが、友人を通して知ったこのアルカナに来て驚きました。何かというと、この自然療法であるこのアヤワスカを本当に魂レベルから使って私たちのこの治療に使っているっていうところのこのリトリートが、本当に今まで私が体験してきたアヤワスカは何だったんだろうって思うぐらいの体験をしました。で、その一つはやはり本当に深いところにこのアヤワスカがこの私の体の中に浸透していくプロセスが全く違ったんです。それは、実はここに来た時にからそのアヤワスカをね、去年初めて体験した時にその自分自身の恐怖からというよりも、なんかアヤワスカと自分の命がすごい手をつないでいるような体験ばかりだったんですね。で、その一つに自分自身が何のために生まれてきたかということを改めてここを通して知ったんですね。全てが自分自身が選んだこの人生の縮図みたいなものを見せてもらったんですけど、どんな経験も全てが愛から来るんだということをね、本当に体から教えてもらいました。で、何よりもイカロス体験が実は初めてで、今までも歌を聴いてアヤワスカのセレモニーを受けたことがあるんですが、このイカロスが本当にこんなにも自分の体の中に存在し流れてきて浸透してくれているアヤワスカとのつながりの深さ、そこからの自分自身がの存在をねに気づかせてくれた。で、この施設で体験したことがまさかまた1年以内に戻ってくるとか思ってなかったわけですよね。でもその時に思ったのは、私がこの体験したのは私の友人の、スピリチュアルな、リーダーシップを取っているメンバーに体験してもらうことで、本来の自分にもっともっと深く戻ってミッションね、それぞれのミッションをね生きていくんじゃないかなと思って、みんなと一緒に来たら、なんと私も本当にこれまで思ってた自分という存在が本当になくなっちゃった感じなんですよね。なくなったことは悪いことではなくて、もうただその自分の存在をこのままありのまま、そしてまたこのアマゾンの自然とこのリトリートセンターが提供しているこの流れの中で自分という存在をね、本当にもっと深く受け取ることができて、最終的に受け取ったものは、私は存在、そしてこの存在こそが、自分自身が生まれてきた目的だったっていうのをね、存在として、体験し続けていく。そしてそれは全て未知なるものであっていいというね、許可。今まで未知なるものが嫌でって怖いから、自分が先に行動をとってね、なんか しなきゃ作らなきゃっていうような急ぎ足だった自分が、もっと自分という存在が本当に全身で全霊で感じるままにそれで生きればいいみたいな、そういう大きな許可をね与えることができました。そしておそらく私はまた1年以内にね、仲間と帰ってくるんじゃないかなと思って、それがまたそれだけでいつとかそういう約束もないんだけど、その感覚だけを信じて私の存在をね本当に慈しんで、日常をね生きていこうと思いました。If you had any advice for anyone that was about to undergo an ayahuasca or a Bufo retreat, what advice would you give them? これからうん、アヤワスカもしくはブフォー、サポのリトリートに参加される方へのアドバイスはございますか？あるとしたら、自分がそう感じたら体験してください。誰も何かを期待じゃなくて、いろんな情報があったとしても、その情報も
ピュアにブランクにして、あなたの心に従って魂が導くからイエスだったらぜひやってみてください。ありがとう。